時に古の魔法使い多くの古文書が眠るこの古代図書館に魔女を封じた禁書を収めたと伝えられておる。じゃが図書館の中心の塔にある古の魔法使いの部屋へ行くには少し工夫がいるらしくてな。各所にはスイッチを押して図書館の構造を変えて進まねばならんのじゃ。いいか、その点をよく覚えておくがいい。はい、うん、ここがかの有名な古代図書館か。噂では聞いていたが本当に実在するとはの。この図書館は古くは知恵の塔と呼ばれ、古の時代から世界中にあるたくさんの蔵書が詰まったそうじゃ。中には冒険に役立つ本もあるかもしれん。本を見つけたらとりあえず片っ端から読んでみるとしよう。はい、そうね。この図書館はかなり古いみたいだけど、こんな辺境の地に誰が何のために作ったのかしら。見渡す限り本ばっかりだぜ。俺難しい本が苦手で読んでると頭が痛くなってくるんだ。人には向き不向きがあるから、まあ仕方ないわな。難解な本を読めるやつを尊敬するぜ。自分が読むとこ、そうなんだよね、ここ大変だったよ。あのね、この建物は立派だか人があるのかと思ったけど、桃の住処になってるみたいね。そうなんですよね。何？うん、はい、ということで、じゃあ今回はね、もうね、謎解きしてきて、あとはね、この真ん中かな、ここがなんか仲間、エキハルトさんたちがやってた例の部屋ですね。はい、で、こうね、この図書館のね、謎解きしている間に、よっち見つけまして、ダーマ神殿、幻の大地のダーマ神殿みたいなことを言ってたので、まあダーマ神殿セブンとかいろんなシリーズにもあるんですが、まあ幻の大地かして6かな、多分ドラクエ6のダーマ神殿に行けるようになったのでね、まあクレーム村編のお話が終わったら一度またよっち村行きましょう。はい、ということで、じゃあやっていきます。ここがゴールです。久しぶりに謎解きしたわ。あ、でも案外覚えてましたね。よかったよかった。本をこれじゃ、これ、この本を読めば魔女を封印した時のことがわかるはずじゃ。では読むぞ。はい。魔女の魔力はあまりに強大だった。私の力をもってしても倒すことはおろか封印することさえできなかったのだ。そこで私は魔力を吸い取る聖獣を操り、魔女リーズレットの魔力を吸い取ってから魔導書の中に封印することにした、うん、この計画は成功し、魔女を封印した禁書を古代図書館に収めた後、私はミルレアンの森でその聖獣と余生を過ごすことにした。モンババのことだよね。なるほど、魔女の封印にはこの聖獣とやらが欠かせんようじゃな。え、倒しちゃったよね。あれ、モンババのことだったっけ。ミルレアンの森に聖獣なんていた？魔女の手下っていう魔獣ならいたけど、あんたが討伐したわよね。いや、聖獣って感じじゃなかったよな。なんじゃと？その魔獣とはどんな姿をしていたのかね。ふんふん、純白のまん丸い体に金色のたてがみ、大きなお口でムホムホ言っておったじゃと。やばいぞこれは。あ、やっちゃいましたか。でバカモン、お前さんが倒したのはここに書かれてある聖獣じゃ。あ、森にいる獣は魔女の手先だって、彼のせいじゃないわ。何？シャール様がそう言ったのか。なぜそんなことを。あら、ねえ、これ女王様が持っていた本の表紙の紋章と一緒じゃない？あ、どうやらこれは禁書に刻まれている紋章のようじゃな。待って、つまり女王様が持っていたのは魔女が封印された禁書だったってことね。ということは、ということは、まさか。あ、うん、ここで考えてても仕方ないわ。とりあえずクレイモランに戻って女王様にいろいろ聞いてみましょう。おう。
あのメガネって感じやけどな。さあどうなることやら。女王様が魔女が封印された金賞を持っていたってことはまさか。ねえ。時に城下町にいるシャーラ様が魔女が封印された金賞を持っていたなと、彼女が無事だと聞いて喜んでいたが、もしかしたらこの事件で何か大きな裏が隠されているのかもな。うん、小屋図書館にある古文書の内容が真実だとすると、わしらは大きな思い違いしていたことになる。頭で考えていても仕方ない。とにかく城下町も早くシャールに話を聞くことにしよう。どういうこと？そう、魔女の封印必要だと聖獣だった。超ウケんだけど。え、でも女王様は森に魔獣がいるって言ってたわよね。ああ。前は真相が分かったか、最初から不思議だったんだ。なぜシャールだけが助かったのか、俺にはその理由がなんとなく見えてきた気がするぞ。参りましょう。小屋だけのお姉様の勘は本当によく当たります。お姉様を信じてついていきましょう。せやな。さて、そう、今回ねちょっとベロニカ頑張る感じやな。禁じられし力、はい。お、あったかそう。さ、本がまだ何冊かあるかちょっと見ていきたいな。精霊と世界、もう途切れ途切れだね、ボロボロで。古代の文明、これもだ、全部ボロボロやな。こんななんか謎解きしないと来れないような場所なのに。さて、じゃあもう用はねえわ。じゃあ帰りまーす。じゃあちょっとキャンプだな。セーブしたいわ。全然セーブしてないんだよ。この前はムンババ倒してからセーブしてないのでね。よし。ちょっとセーブしよう。ふぅ、ね、HP は、あー、ちょっと回復もしてた方がいいね、これね。あ、エケハルトさんもいるんだけど。どうぞどうぞ、ゆっくりしていってくださいな。よし、じゃあ行きましょう。はい。だって女王様にちょっと事情を聞かないとね、なんでお主がこの本を持っとるんじゃと。魔女じゃなくて聖獣だったじゃないかと。魔女を封印するのに必要な。私はそれを討伐してしまったらどういうことだと。え、ちょっと待って、なんかますますひどくなってない？え？え？ひどくなってるね、これね。あ、すごい、なんかもう、やばいよ。たださ、凍ってやるのに追い打ちをかけるかのように、もう動けないように凍らされてる。なんであなたは無事なの？ちょっと聞いてみるよ。あ、皆さんご無事だったんですね。私このまま帰ってこないんじゃないかと、夜も眠れないほど心配で。お芝居はやめたら？え？はっ！あ、やっぱり！それ私の呪文で受けた傷ね！あんたが魔女なんでしょ！あら、バレちゃった？まさか魔女が女王様に化けておったとは。ちょ、早くな。あんたたちが聖獣を倒してくれたおかげで昔の力がよみがえったわ。英雄グレーグを取り逃したあの時の借り、ここで返してあげる。さあ、私の腕の中で永遠に凍りなさい。あ、はい、喜んでって言いたいけどね。そう、死んじゃうから。イージレットを弱らせ金賞を奪い返すんじゃ。私が今一度魔女を封印してみせよう。
よし、行くぞ、リズレット。氷漬けにしてあげる。よし、あんたの声なんか私褒め全部溶かしてやるわ。ということで、じゃあちょっとベロニカ入れていきましょうか。はい、任せて。よし、任せるよ。ちょっと待って、あたりが吹雪につかない。氷属性の攻撃が弱くなった。ちょ、こんな攻撃してきたっけ。ちょっと可愛いな。魔力覚醒して頼むよ。マジックバリアもやった方がいいよね。まあ、魔女だしな、言うて。ここはマスクルドかな。物理攻撃もしてくるのかどうか覚えてないけれど、ルカに。よっしゃ、潜在。オッケー、ルカにかかるね。オッケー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 。よし、ブレードガードもしておくか。よし、簡単してくれるからな。ナダルコ。おっと、痛い。冷たいわよ。冷たいわよ。おほほ。ここは、いや、フバーハ欲しいな。恥ずかしい。ちょっと。これからですね。ありがとう。オッケー。じゃあ行くぞ、全身全霊切り。お、いいね、400入るね。安心せよ。これは怖いな。一撃が結構強いもんね。まあ、ほとんどかは多分効かないと思うしな。それで上げてこう。かかってらっしゃい。オッケー、雰囲気収まって。よし、いいぞいいぞいいぞ。魔力も覚醒してるから、ここはベギラゴン行きましょうか。お、いいですね。連携で使う。サイクロン切り、ブリザードソード。ブリザードソード効くように見えないもんな。使っとこう。あ、全然効かない。
雪だるまにしてあげる。あーちょっと凍てつく吹雪よ。吹雪になる。バーハ本当誰も覚えてないのがきっついな。誰と値段が消すか。よし。かかってらっしゃい。どれかに。よっしゃ、洗剤。オッケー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 。凍りなさい。痛い。さあ、痛いわよ。三回攻撃してきたら怖いんですよね。オッケー、ありがとう。よいしょ、行くわよー。右だもん。よいしょ、ホーリー。背中に押して、痛っ。離れて、痛っ。もう一回来る。オッケーオッケー、大丈夫大丈夫大丈夫。で、全身全霊ふざけんなよマジ。ちょっとベホンマラ、よいしょ。なんでよりによって魔力特性次で切れるか。かかってらっしゃい。スクールとピオリム、よいしょ。そうだね、魔力よ。そして、あーちょっと聖女の守りやっぱりかけとくか、大事だね。聖女かけて凍りなさい。さあ、痛いわよ。痛い。よいしょ。はい、来てくれよ。うん、OK。無茶するでない。マジックバリアもかけ直さないといけないね。よし、吹雪収まって。いやー、あー、おバカ。OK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 。 うわー、安心せい。ありがとうございます。よいしょ。吹雪よ、ここに雪だるまにしてあげる。嫌ですわ。よし、マジックバリア解きます。あ、ゾーンに入る、怖いな。オッケーオッケー、よしよしよし、よく耐えた。いいぞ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 、よく耐えた。無茶するでない。私だってかかってらっしゃい。ホーム先生ムンちゃんにあげとくか。オッケー。で、バイキルトは大丈夫で、魔力覚醒もしてある。よし、じゃあビギラゴン行こう。まだ大丈夫だね、バイキルトね。オッケー、ビギラゴン、ビギラゴン。オッケー、まあやだ。それ行って電気ラニー、あ、ユグナーの子も入れて。いや、怖いな。メタル系の魔物も眠らせるという。まあ、ボス戦では効かないでしょうね。ちょっと一旦無駄にするのも痛いから。無茶は禁物じゃ。よし。聖女も切れそう。すまんの。よしよしよし、来た。吹雪収まって。吹雪収まって。バイキルト抜け直そう。冷たいわよ。うわやだ。いいね。じゃあ行きまーす。ほい。ならして、おじいちゃんのアルカにできればこのターンでかけたいところ。ルカに
うーん、聞かない、残念。あー、お、いいね、ちょっと待って。次、いや、ここはイケイケで行こう。よし、いいぞ。吹雪さあ、痛いわよ。痛い痛い痛い。ここはラムダの祈り、女神ない武器。これラムダの祈りやっておきましょうか。オッケー、よし。スカルトがあんまり大事なようには見えないんだけど、それにかけ直すか。スカルト、はい、直して、かかってらっしゃい。ミラクルゾーン、連携しとくか。で、おじいちゃんかな。よし、今じゃ。うん、どうぞ。はい。よし。あ、覚醒がなくなってるけど、赤だからそのまま押してってもいいか。行くよ。よし、よし、倒した。あー、よかったありがとうございます。よっしゃ、全員生存、いいぞ。38。お、シルビアちゃん、シルビアちゃんね、もうね、あのキラージャグリングが見えてるんですよね。だから早く覚えさせたい。でも言うて20だからな、ちょっと頑張って貯めないと、スキルポイント。あー、おつおつ。魔女を封印する呪文を。よし、来た来たポカポカズマパポテズマパやめなさい、その呪文は。ムチョムチョズマパポチャズマパズマズマズマパーポカ。なんじゃこの字は。ちょっとエッケハルトさん、しっかりしてよ。おお、そうじゃ、ズマズマズマパーポカジョマジョー。いや、インゴとか腐れてそうな感じあるよね。この呪文、あー、いや、謝るから。氷が溶けていきます。シャールちゃん、本当も。ここは。ご無事でしたか、シャール様。そうだ、思い出しました。魔女が私をこの本の中に閉じ込め、女王に化けていたのです。うん。よかった、記憶もきちんとしておられますな。一時はどうなることかと思いましたが、もう安心です。魔女は私たちが封じました。はい。シャール様、こんなところにいたのですか。
早く城にお戻りください。大臣が心配しておられましたぞ。ありがとうございます。皆さんのおかげでクレイモランに平和が戻りました。何かお礼をしなければなりませんね。そうだ、本の中で聞いていたのですが、皆さんオーブが必要なんですよね。差し上げますから、後ほど城に来てください。そう、国宝なのにさっとくれる、いい子やん。ありがとう。え、これブルーオーブゲットしたら終わりかな、オーブ集め。その本を私に。待ってください、女王様、その本は危険です。私たちが預かっておきますわ。にょあ、あら、そう。よかったわね、オーブはすんなりもらえそうよ。女王様に会いに城に行きましょうか。はい。あ、そうだ、この本はあんたに預けておくわね。あ、そうなの。あ、ちょ、責任重大や、魔女の禁書。はい、ということで、じゃあ今回はここで終わりにしようと思います。じゃあ次回ね、このクレイモラン王国平和になりましたので、まあ探索をしてからね、先に行こうかなと思うんですが、あれ、カメちゃん、どうも気分が乗らなくてね、俺はここで待ってるから、お前は早く女王様のとこに出来な。あ、神は中に入りたがらない。まあその理由もおいおい明らかになるのかなって感じなんですけれども、はい、ではご視聴いただきありがとうございました。